盤はすごく調子よくできたんですけど、ミスがあったんで、そこだけが心残り でどうなるか直前までわからないっていう状態で、その中でも、はい、その中でもどうして今回勝因としてはどんな感じだと思いますか？勝因は、まあ、最後の最後まで、はい、まあ、現地入ってから、はい、まあ、精密直視は2週間前に現地に入るんですけど、はい、そこからギリギリまで調整を続けて、はい、最高の製品ができるように。今回の喜びを誰に伝えたいですか？は、まずは自分を指導してくれた指導員、はい、それから応援してくれた家族、はい、皆さんに伝えたい、はい、次の大会っていうのは、次の大会はちょっと分かんないんですけど、はい、気持ちとしてはもうやりきったんで、はい、来年は出ないと思います。わかりました、はい、おめでとうございます。